あるしね。ベンチ、なんかしこぼいんだよな、お宝フィギュア。木とか岩とかさ、なんかもうしょっぱいのばっか。この辺なんもないか。よし、じゃあ行きますか、スタッフルーム。多分ここに合鍵があるだろうという読み。なんかいっぱいいるね。いっぱいいるの見えるよ、俺。なんだ？どうやって出すのこれ。あ、こうか。マルさん、オエドランドが折り紙に襲われました。ここは私たちでスタッフ専用のスタッフルームで、大事な備品がいろいろと。大事な、あ、ないないです。鍵がないです。ないの？鍵ないの？怒れる、至れる、オリビア。二人ともそんな大きな声出さなくても聞こえるっす。冷めてるよな、なんだかんだな、こいつな。すいません、とっても大事な鍵なので。大きな声じゃ言えないけど、オエドランド内全てで使えるマスターキーなんです。それは困ったな。え、ちょ、待って、サムスあるやん、サムス。マスター、なんだか鍵の親分みたいな強そうな鍵ですね。でもなくなっちゃったなんて、やっぱり私たちで探すしかないのかしら。ちょっとな、心当たりがある。お、びっくりした、なんだ君。はい、外れ、残念でした。またどうぞ。あ、マリオさん。私はここで一番人気のアトラクション、手裏剣道場の担当なんです。でも今日はなぜかお客さんが全然来ないので、ここでちょっと昼寝の方、急いで手裏剣道場に戻ります。ぜひ遊びに来てください。手裏剣道場、休憩上がりまーす。休憩上がっていいのか？あ、おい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 、びっくりした。はい。そう、閉じ込めんねえな。誰だ？誰だ？誰だ？空の彼方に潜む影。まあまあまあ、ガッチャマンね。アマルさんでしたが、失礼しました。いや、私、怪しい人がこのスタッフルームに出入りするのを見たんです。私見たんです。家政婦の見た。緑の服に緑の帽子ですごく怪しい人でした。緑の、ルイージかなと思ったけど、緑の服、なんだ君、なんだ君は。服は緑じゃないよね、ルイージって確か。あ、でも服も緑なのかな。アマルさん、オエドランドへようこそ。じゃなかった、オエドランドスタッフルームへようこそ。この棚にある被り物は以前ショーで使ってたものです。今も使ってないんで持ってて。いや別に、いらんやろうな。クリボーの被り物。クリボーにそっくりな被り物。被ると正体がバレないかも。ねえ、マリオさん、ちょっと被ってみて。あ、なるほど。ハリボテになれると。いや、これバレるやろ。いける？いけてる？これ。バカウケ。バカウケ。バカにすんね。そんなにおもろいっすかね。だって、あの怖いハリボテ兵が、マリオさんが被ると超弱そう。うるせえな。弱っ。やばい。やべえ、弱ボテ。こう、殺そうぜ、こいつ。兄貴、OK じゃないですか。鉄板ネタできましたね。やだな。これで受けるの。笑わせてるんじゃなくて、笑われてるもんな、完全に。めちゃめちゃ嫌な気持ちになったわ。これ、もらえる？猿の被り物、バナナが似合いそう。おー、なるほど。ドンキーコングになれると。何の土木でどんどん叩いてキキ叫んでますけど、猿ゴリラどっちでもなさそうっすね。ドンキーって確かにどっちなんだろう。なんか大きめの猿なのかゴリラなのか謎じゃない。さあ、サムス、宇宙戦士の被り物。宇宙狭しと活躍しそうな被り物丸まらないのが残念。モーフボールにはなれないと。まんまやん。何かと戦ってるのちょっと怖いですわ。あの手、ビームかなんか撃ってるのかな？ちょっと寒いっすね。まあ、サムスだけにね。サムス！なるほど。え、これもう自由に被れるの？怪しい緑の人ってマスターキーの人と関係ない。え、どうやって被るんだろう？え、どうやって被るんだろう？どうやって被るんですか？ちょっとわからんね。あ、え、これか？まあ、とりあえず、持っといて損はなさそう。何かのタイミングで被れるってことだろうね。サムスと猿の被り物はいるのか？まあいいや。とりあえずじゃあ、進みますか。あ、なんだ、カロンが遊んでる。何してんの？
勝った勝った。やっぱり骨じゃキャッチボールやりにくい。あ、ボールを見つけてあげるみたいな。やっぱり骨じゃキャッチボールやりにくい。ボールないな、ボールなあ、なんかいる。ワンワンだ。ワンワンおるやんけ。ちょっと待って、この辺のコインを集めつつ、お茶、ちょっと待って、これセーブして、これも開いておこう。おお、なんかいる。忍者屋敷をチャレンジする前にここで準備するのがいつものコースなんです。武器の装備は、ああなるほど、まあ、とりあえずこれを埋めておいて、でこうお前何に戦ってんの。うーわんわん、かわいい。おっと、マリオさんでしたか。あ、そうそう、さっき全身緑の人がそこの忍者屋敷に入っていったんです。来たね。目にも止まらぬ速さで走っていたけど、何かいいもの見つけたんですかね。わあ、その人忍者だったりして、全身緑ってのが気になるな。緑といえばやっぱルイージみたいな。あ、ちょっと回復しようと思ったら、なんで、何、そういやお江戸ランドのお江戸ってどういう意味なんですかね。んおえってなるほど楽しくて、どうしましょうみたいなキモすぎるだろ表現方法が。んー、あー、やっぱワンワンに襲われちゃうか。うーん、怖いです。まんまるで可愛いお顔なのに、ね、とっても怒ってますわ。餌だなこれ多分な。おちびって書いてあります。何か入れますか。うん、餌はないな。ちょっと餌探すか。動物触れ合い、骨。あ、わかったわかった。さっき、骨で、キャッチボールしてる、カロンがいたんだよね。だからそれに、ボールを渡せば、多分骨が、手に入る。なんだなんだ、やった、紙ペラ。入るんじゃないかな。なんだ、おちびの飼育日記。おちびの大好きな骨が品切れ中。お腹の空いたおちびには近寄ることすらできない。おちび、ボールがあればな、なんとかできるんだけど、ちょっとボール探しますか。筒や。筒やって何？ん？お、何してんの君。ここのお茶、グラスが開きたくて飲みにくいったらありしない。ストロー持っててよかったわ。マリさん、ストロー持ってます？よかったら使ってください。おー、ストローゲット。飲みを飲むための筒、誰かが欲しがってるかも。これ欲しがってるやついたよ。でも俺知ってるよ。で、これは入国決定型を拝見。これか。はい、大名パス、大名様のおなわりあ、大名だとこれが手に入ると。大名でよかった。さあ、筒欲しがってるやつはこいつですね、おそらく。なんか手裏剣間違えて持ってきちゃったみたいなこと言ってた。水筒の術の筒と間違えて手裏剣を持ってきちゃったでござる。土に口に加える筒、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 こう、君だ。それはちょうどいい。まるで加えるためにあるみたい。まあ、加えるためにあるっちゃある。その筒と拙者の手裏剣交換しようでござる。どうぞ、片付けない。では、手裏剣でござる。手裏剣セットいっぱいあるからたくさん投げられそう。この筒、そこはかとなく茶の味がするってござるよ。まあまあね、でもようできるな。俺なんかストローで水筒の術とか子供の頃みんな多分やったことあると思うんだけど、激ムズだよね絶対無理だからね。いや、まあ手裏剣ゲットで、多分手裏剣でキャッチボールは多分無理だから、ここ、あ、開くんだ、ここ手裏剣なんかのやつになんか来てねみたいな誘われてたんだよね俺。なに話す。こんな状態はせっかく買った大名手形が使えません。ひどいです。ここか、手裏剣。あー、全然見えてなかった。よし、ちょっとこれだけペンペンやって、あ、なに、あなんかいるね。なんか動くなと思ったら、そういうシステムなんかそういうシステムだと思った。手裏剣、うん、スタッフ。ここの、あ、戻ってきたみたい。よしよし、じゃあ行きましょう。そう、さっき助けたんだよね、手裏剣道場のスタッフ。助けたってか、サボってたんだ。
アマリさん休憩から戻って手裏剣道場を再開しようとしたんですが、肝心の手裏剣がなくなっちゃって営業ができません。誰か手裏剣持ってないですかね。というわけで手裏剣を渡しましょう。さあどうぞ。すごい手裏剣を持ってるんで、さすがマリオさん。確かになんかイカれてるような手裏剣持ってる。あ、ちょうどあるんだよね手裏剣っていうやつ来たらちょっとマジで引くよな。道場営業できます。よろしくお願いします。手裏剣道場、ジャイロ操作とかでやるんじゃないのこれ。手裏剣道場はシューターで手裏剣を飛ばし的に当てる大人気のゲームです。うわ、これ楽しそうだね。ノーマルモードをクリアすれば今だけのスペシャル、あ、サインボールゲットできる。これでキャッチボールのやれできるやん。練習なら無料ですし、ぜひ遊んでみてください。どのモードで遊ぶか、いや、ノーマル、いや、一回ちょっとやろうか。あ、待って、大名なら無料って書いてあったわまずは練習モードで手裏剣の扱いに慣れてみましょう。集団の前にタッチ、B で手裏剣を飛ばすと再セットに時間がかかるので練習はできません。制限時間内に10、ん、どういうこと、的が出てくる。あー、はいはい、こういうこと、あの、こういうことね。オッケーオッケー、よしよしよし。はこれはあれだねあの VS 嵐の、VS 嵐のあのサッカー、なんだっけあれ、なんだっけあれ、なんていうんだっけあれ、ストラック、ストラックシューターみたいな名前のやつ。ちょっと待って、1個の1個逃した。あとこれ練習でしょ、これ、これ練習でしょ。はい、18点です。なかなか筋がいいですよ。これならノーマルやエキスパートもいけるんじゃないですか。練習を続け、あ、練習は続けない。なるほどね。よっしゃ、 VS 嵐やろうぜ。 VS 嵐、ノーマル、まずノーマルでいこう。さ、ただ俺大名なんでね、結局ただですわ。あ、遠くなってない ?21 点を超えてしまっても、ん、何 ?21 点ちょうど、ブラックジャックじゃん。ブラックジャック21点ちょうどを目指さなきゃいけない。間違えた、え、な、 B ボタンだっけ今やったのに忘れたんだけど、やばくない俺の記憶力、病気。1点、あ、5点、今スコアが、あー、なるほど、全然足りんまだまだ。オッケーオッケー、で21点ちょうど、よっしゃ、ちょうどノーマルモードクリア、ありがとうございます。スペシャル、野球やってた頃のあだ名がイチローだった私のサインふざけるなよ、イチローのサインボールくれよ、イチローのサイン付きキャッチボールする。よし、これでキャッチボールできますね。さあ来ました。カタカタ、やっぱり骨じゃキャッチボールやりにくい。というわけでイチローのサイン付きボールあげます。どうぞカロンさん、聞いてるカタカタ、それキャッチボールに良さそう。まるで、ま、その丸いのとこの骨交換しない、いいよ。はい、骨、ありがとう。これで先進めますわ。剛速球でキャッチボール したぜマジでこいつがかわいそうじゃない。カタカタ、うわ、丸くて取りやすい超剛速球だけど大丈夫これ。うわ、丸くて投げやすいピッチャーとキャッチャーの関係なんだな完全にな。さあ、じゃあワンちゃんに骨をあげましょう。おちびって書いてあります、何か入れてみます。じゃあ骨、カロンにもらった骨どうぞ。めっちゃ食うやん。あー、腹減ってたんすかね。私なでなでしてみようかなやめた方がいいよあー、かわいい。あ、なついた。え、なになになに、わあ、でかいハート。オリベさん、よっぽど気に入られたんすかね。プレイやっちゃった。おとなしいと黒くて可愛いですわ。マックスアパート、マックスアパート、しかも20きた。強くなっただろこれで。で、体力もマックス。またマリオさんの HP が強くなったような気がします。さらにちょっと強くなったのかも。いいね。やっぱいる、なんか、なんかいるありがとうございます。どうせなら虫より魚が良かったです。忍者屋敷の前で魚釣り体験をやってます。あー、なるほど、いろいろやってるんだ。思ってるアトラクション楽しそうだぞここはぶっちゃけそうでもねえと思ってたけど、うん、どうせなんか
いやマジでさ、田舎にあるアトラクションってさ、マジディズニー行った方がよくねとか思っちゃわない？なんかなんでそんな忍者村とか行くんだとか思ってたけど、やっぱ俺がうがった考えしてたんだな。やっぱ楽しいもん、楽しいし、危なしい。よしよし、キラブツケッツ痛い痛いよ。さあじゃあこの中に何かがあるってか、あの緑の人、ルイージじゃないでしょ、緑の人ってがいるはずなので、やっていきましょう。忍者屋敷カラクリ、仕掛けだらけの忍者屋敷、それがこのカラクリ。お主は無事に脱出できるかな、今すぐ挑戦しよう。喋ってるんだなこれ。どうしましょう、仕掛けだらけの屋敷ですって。無事にだなんて、もしかして危ない仕掛けがあるのかしら。私そういうの超面白そういやそっち、仕掛けだらけの謎を解いて忍者類に駆け抜けて脱出するんですわね。今すぐやりたいです。あ、ボム兵さんもよく見たら結構忍者っぽいですわ。やりたいでしょいや俺はちょっと危ない仕掛けとかそういうのは怖いのはないっすけどちょっとな、子供っぽいっすよねこういうの。あれ、こういうのはなりきって楽しんだ方が楽しいのに。それはでもそうだよね、うわーってやった方がちょっと恥ずかしくても楽しいよね。うん、なんか今おえつしちゃったけど、今なんかえってなっちゃった。なんかいるね、こういうの気になっちゃうからね。見つけちゃった、こんな岩の下にいる私を見つけていただいて。迷子っぽい人が中に入ってきた、それっぽい声が聞こえてきた。なるほど、あ、この奥行けないの、扉が開くと思ったんだけどな。あ、じゃあちょっと入ってみましょうか。あ、俺やっぱりここで待ってるっす。え、ここ、あら、そう、私たちはもう止められませんわよそれじゃあ行ってきます。別になんかあれだけどな、マリオはそんな乗り気な感じ出してないけどね。忍者を志す主君カラクリへようこそ。この屋敷から脱出できれば、キノコ流忍者の免許改善となる。また隠れてる忍者を見つけた数で忍者ランクが決まるぞ。パーフェクトを目指し、豪華な褒美を手に入れろ。いやー、ワクワクします。ねえ、マリオさん、謎に詰まった遠慮く X で私を呼んでください。でもそれでクリアできたら私の方が真の忍者になっちゃいますけどね。カラクリ始め。忍者を見つけるってこと？さあ行きますよ。これに行って、ドローン。ドローンなんてよう知ってんな。なんかまあいるけどね。しっぽゲット。は？は？ね、これどうすんのこれ。ああ、なるほど。あ、こうやって見つけてくのね。全部叩いていった方がいいってこと？ちょっと、まったりやっていいっすか自分。こういうのもさ、こっちとかも開きそうじゃない？なんか。開かないか、さすがに。よし、じゃあ先に進みましょう。あー、絶対ここ裏とかいるでしょ。いないか。じゃあ先進みますか。まずはここ。まあいるでしょ？調べる。まあいると。引っ張る。ちょっと開くんだ。こん中いる？こん中いる。ここは？いる。閉める。ここは？なんだ？引っ張る。あ、いる。あ、全部見つけてんじゃない？今のところ。どうなんだろう？ちょ、ここ引っ張るか、一回。あ、出てくる。引っ張る。あ、なんかいるね。なんかいたね。開ける。で、忍者出てくる。他はいなそうかな。じゃあ行きますか。こんなに見つけた。なんかな。うわ、なんですか何これマジで。もうめんどくせえな。さあ、とりあえず、ここのさ、ちょっと色の違う畳の数だけ敵が出てきたので、それ全部倒しました。で、何人かの、あれだね、その忍者は出して、で、その後がわからん。この、ああ、なるほど、そういう形ね。引っ張れるね。ちょっと引っ張るか。
引っ張る引っ張る、よしよしよし。何？あ、で忍者出てくる。これ全部なんかいるな。めっちゃいるじゃん。なんかなんか出てくるとかはない。なんか出てくるとかなさそう。じゃあ行きましょう。あれ追っかければいいのかな。完全に敵だけどね、あれ。マジで？またここにもさ、え？ここ壁は叩きながら行くか。帰れもしない。あ、でも忍者出てきた。やった。みんなここにいるからね、覚えとこう。全部出した方がいいな、針は。行って、ここよしよし。団子？何、団子？なんで団子？団子出てきた。よしよし、焼肉。焼肉って焼き鳥か？んー、こっちはいけると。いけねえわ。下は降りられないのかな。忍者出てくる。忍者全部出したいからな。オッケーオッケー。ここなんかあるだろう。よしよし、見つけたぞ。ここが隠し通路というわけですね。俺ここも気になるけどさ、ここ。ここか。なんだ？あ、なるほど。キラポイ投げハンマーだって。オッケーオッケー。じゃあ、行って、そこ、つてこれで全部見つけたかな？全部見つけたよね、多分。相当頑張ってから。ん、ネズミがいるな。なんだ？忍者見つけていきたいんだけど。こう、落ちたら終わりなパターン？ちょっと落ちてみる？あ、落ちたら終わり。なるほど。了解でございます。じゃあまったり行きましょう。あの、これ落ちるやつじゃない？これ。あー、落ちるわけではない。なるほど。ひっくり返る。そういうのがある。石橋は叩いて渡ろう。来るな来るな。よし。でゲットしてって。バカ。ちょっと待って。くそ、マジで忍者を見つけたいという欲望が邪魔してる。よし。忍者見つける。で逃げる。こっちの方にはいないかな？いなそうだね。あぶれ、あぶね。ハット。なるほど。で開けられると。で忍者出てくる。これ忍者全員見つけたっしょ。でこれで多分降りるんだ。でこん中入れるぞ。素晴らしい。
ん、これなんか出てくるよ。よしよし、もうわかるわかる。もう任天堂をやりすぎて任天堂の考えることも全部わかるから俺。あ、こんなんか絶対あるでしょ。まあいいや、とりあえずセーブして、あ、やっぱ全部わかるって豪語した手前ちょっと恥ずかしい。ここかしかなんか空いてるしね。はいっと、あ、あれ、はいはい、あ、ルイージ来た。初じゃない、なんか結構良さげなのゲットしたので、忍者出てくる。これしまったらなんかまたもうないか、さすがに下のスイッチっぽいのもなさそうかな。じゃあ先に進みましょう。めちゃめちゃ探索しちゃってるから大丈夫かな、これ。時間すごい時間食ってる。うわ、なになに、ボス、ボス戦じゃねこれ。なんだ気持ち悪い、やばい。さあさあ頑張るしかないね。ねこいつらはね、ハンマーが効かないので、いや、まあこう揃えるしかないか。ハンマー効かないんだよねこいつらどういう原理かは知らんが、さあ行くぞ。ハンマー打ってみるか。でもそれでもなお、俺ハンマー効かないのいってどうしよっかな。マリオのブーツでこう踏んで倒せないと、やばい、結構ダメージ食らっちゃうなこれ。ガードしていく。13、あ、1人倒せる。踏みつけ、踏みつけは全部ガード。さあラスト、こいつら倒して終わりのはず。ちょっと痛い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 、結構強いねこいつらうん、ちょっと勘弁していただきたい。うわ、こうして、もうパズルもね、簡単ってかもう一瞬で分かるようになってきてるからね。もう達人の域に達してって、やべちょっと間違えた、これじゃ倒せねえわ。あ、倒せる、あ、倒せる、あ、倒せる、倒せた倒せた、オッケーオッケーオッケー。いやー、そろそろ難しくなってきたかな。やっぱでも量がすごかった。何、神の手かな。うわ、なんかすごそう。ちょっと待って、こいつらをゲットして、忍者もういないよね、こちら。うん、忍者はもういなそう。じゃあ神の手使いましょう。この辺か、これ、こいつか。怒らせちゃったんじゃない？やばいやばい、わかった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 、走れってことね。間に合う最初。あー、ちょっと歩いちゃったけど、うー、なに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 、どういうシステム？これマリオ以外はどうやるの？うわー、すごい。おめでとう、カラクリクリアだ。キノコ流忍者免許開伝、今日からお主も忍者である。わー、やった、クリアですわ。私のヒントなしでクリアできちゃうなんて。あ、そういえばヒント使わなかったね。実は私、わからない謎が結構ありましたわ。さすがマリオさん、忍者、おめでとうございます。見つけた忍者は23体、もう少しでパーフェ 20! ナイスに褒美を受け取るがよい。しっぽ、うわ、これちょっとパーフェクト狙いて、次は全部見つけていいですあれ。今のでパーフェクトじゃねえっていうのがやばくね。もう少し、あと何体いるのか教えてくれるとありがてえけど、パーフェクトしないともしかしてストーリー進まない？あ、面白かった。マリオさんまたやりましょうね。どうです、緑の人いたっすか？緑の人が忍者屋敷に行ったって聞いたから調べに来たんすよね。もちろんですわ。うん、でも緑の人なんていたかもしれないし、いなかったかもしれないですわ。もう一回遊ばないとよくわかんないかも。え、マジで全部見つけないと緑の人出てこない？もしかして。終わりなんだけど、そんなの。
待って、なんかいるな。いや、上じゃね？これだろ。あ、違う、これではねえわ。何？ありがとうございます。看板の手裏剣が止まっちゃってるんです。何かあったんかな。は、何かあったのか。ちょ、いける、これいける、いけない。看板の手裏剣叩けば何か分かりそうな気もしないでもないが、え、どうやって上から行く。看板上え、もう一回遊んで緑の人見つけなきゃいけないの、もしかして。うわ、だる。ちょっと待って、もう一回やるわ。あ、奥行くのこれ絶対この辺じゃん。じゃあ、うわ、マジでミスった。うわ、これ悪し、何絶対いっぱい、あ、なにちょっと事情を聞こうぜ。ここは関係者以外立ち入り禁止ですけど、マリオさんは特別に許可しますなるほど。忍者とかじゃないじゃん、もう。あ、ルイジ、わー、動けないよ。誰か誰でもいいから助けて。あー、どうしてこんなところにルイジさんが。しかもいつも話が噛み合わないルイジさんがギザギザがしっかり噛み合ってる。助けてあげたいけど、こんな大きいギザギザどうすればいいんだ。うん、まあこうか。 OK、 これでどっかのスイッチをオンにすればいいのかな。え、いいのこれ、ギチャギチャになんない、ギチャギチャにこれ大丈夫かな。不安でしょうがねえけど、まあ いや、ちょっとやるか。じゃあ行け。お？動いてる？助かった。なんでそんな、そうなんの？よかった。あれ？助かってない。さあ、助けてあげましょうか、ルイージさん。ボンと。ありがとう、兄さん。助かったよ。ところで、兄さん、聞いてよ。探してたピーチ城の鍵をついに見つけたんだ。はい、どうぞ。それ多分ピーチ城じゃないよ。お江戸ランドのマスターキー。園内すべての扉が開くぞ。めちゃめちゃいいやん。その鍵なぜかこのお江戸ランドのスタッフルームにあったんだよ。その後おっかないワンワンが逃げてきたら迷子になっちゃってさ、気がついたらこの変な地下室で迷い込んじゃったわけってわけ。ルイジさん、いろいろとご苦労様でした。この鍵私たちも探してたんです。助かりました。でもこれ残念ですけどピーチ城の鍵じゃないみたい。え、違う鍵なの？しまった。大事そうに壁にかかってたからてっきり、なあ、ここにはねえだろ、それって。よし、それじゃあ早速本物のピーチ城の鍵を探しに行かなきゃ。それじゃあ兄さん、オリビア、またね。でもお前無事だったのすごいな無事ではなかったか。あんな目にあっても全然めげないなんてルイージさんって偉いですわね。でもやっぱりどこか話が噛み合ってないかも。まあ紙テープが全部取れたらピーチ城の鍵は必要になるし、ルイージさんにはこのまま頑張って探してもらうのがいいかも。なんとはいえ、なんだかんだピーチマスターキーが見つかってよかったですわ。これでお城の門が開けられるかも。よし、じゃあお城の門開けに行くのと同時に、今日はこの辺で終わりにしようかな。まあちょっともう少し探索してからにするけどね。この辺から、うん、こういうのね、こういうのを探索してから。まあでもカットしますさあ、全部見つけたつもりですが。おめでとう、からくりクリア。キノコ免許改伝、今度もクリア。あと何が足りないんだ。くそ、悔しいまあ悔しいが、まあでも今日はね。あ、緑の人、あ、待って、さっき緑の人が走って出ていったっす。新手の忍者っすかね。あんな格好してたら逆に、まあ俺とほぼ一緒だけどな、マリオと。そのルイージさんががっつりと噛み合ってくれたおかげでマスターキーがありましたわ。
俺との話は噛み合ってないけど、とにかくマスターキーがあってよかったです。それじゃあ城の門を開けに行きますか。というわけでね、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。よければね、チャンネル登録と高評価ボタンの方よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。それではまた、バイバイ。